そして羽生結弦さんが2つの金メダル、この金メダルの里仙台にアイスリンクをしっかり作る、そして後輩のみんなが荒川さんや羽生さんの指導を受けたくて仙台にみんなが集まってくる、そして仙台の子供たちもその羽生さんが育った羽生さんと一緒に滑れるリンクで一緒に滑る、そんな夢のあることをぜひ皆さんと共に実現をしたいと思います。お力をお貸しください。